1問で順番に、はい順番にとか言って、もう穏便に穏便にみたいな。秋月なんかもその理事長っていうとまたどうっていうのはあるかもしれないけど、何年口聞かなかった。1年ぐらい1年無視だもん。皆さんこんにちは、高田織木です。今日もよろしくお願いします。後藤織木です。よろしくお願いいたします。なんか2月の理事選だよね、はい、うん、もう無投票で決まるみたいな。無投票だよね、うん、もう新しい定数、もう一番なんかもう自民党じゃないんだからって、もう定数決めてさ、で本当にだって本当に相撲協会良くしていこうっていうようなやつがこう上に行くようなことはまずないからね、うん、上から順番。なんか出会い1問3人とか言ったけど、なんか佐賀やったら辞めるとか言ってたけど、やっぱり肥後の海が出なくなったんだろうね、うん、また佐賀以外の親方にね、特筆するのは浅香山親方が入ってる感じがありますね、うん、分かってたら分かってた。そうだね、まあだからみんな定年に伴い、はい、次だからこうもうそれ以上だから65歳、その2年以内に65歳になるから出れないから、はい、あ次の新しいのをこう産むとか、もうそういうのがもうずっと来てんだろうね、うん、また今回も理事長は八角さん。普通だったらさ、いろんなこんなさその問題ね、まあまあこう主事の問題とかさ、いろいろそのなんだっけ、あの残業とかそういう問題があったらさ、それだって協会の理事長の責任だよね、普通はね、うん、普通はね、そういうのもだってもううやむやにするもんね、みんなね。ただ、ね、万が一変わるとしても変われる人って柴田山さんぐらいぐらいだよね、うんうん、みんなだって横綱大関とか言って何人いるよ。八角さん、柴田山さん、浅香山さんぐらいですか。3人しかいないじゃん。もうみんなさ、もう俺らの時のあけぼの、はい、ね、貴乃花、若乃花、うん、朝青龍、みんな辞めてるもんね、うん、ねえ。でもこの次になるとしたらちょっとあれですよね、浅香山さんとかつながないと、うん、稀勢の里と二所ノ関親方までは辿り着けないんですか、ね、これなんか一期だすぐ理事になってすぐ理事長っていうのはなれないとかなんか言ってたね、なんか親方が前例がないとか、もうそれは前例がないからないとかいうのも不思議なもんだけどね、まあだから本当にだからいかにこういうふうなことを私はこういうふうな形で改革していきたいんだとか言って言って、ほんでみんなが票入れるんならいいけど、うん、もう一問で順番に、はい順番にとか言って、もう穏便に穏便にみたいな。分かんないけどこれ境川さんとかやったらどうなんの、これってやっぱりね、横綱大関じゃないとやっぱダメなの。いやそんなことないよ、昔ないんでしょ。だって武蔵川さんって言って前頭筆頭で理事長になった人もいるし、であと、うん、もう境川さんでももう年じゃない、もう60いくつだと思うよ、うん、俺よりだから5つ上だから、うんうん、もう61とか2じゃない、うんうんうん、だから一気できるじゃないですか、うん、ねえ、なんとなくこういろんなあの見てて総合的に見て、境川さんと春日の年一緒だよね、うん、60年初土俵だもんね。荻、うん、の花も俺と一緒だから、うん、年一緒だよね。荻の花って、うん、もうねもうのほーんとして性格いいんだろうけど、うん、やっぱり
まあ、それ上の立場でこう物事を進めるっていうタイプじゃないよね。うん、なんとなくそういうのを見てるとなんかまあそんなあの見た感じっていうかなこう、うん、あれでしかちょっと判断の材料ないけど、うんうんうん、境川さんなんかこれいいんじゃないかなってすなんか雰囲気もね、うん、もうなんかすごいじゃんね見てたらなんかもう理事長みたいな顔してるよね知ってるの知ってるねなんか俺はいいと思うよなんかすごく、うんうん、あの喋り方もねなんか、うん、でなんか物静かっぽいじゃんねなんか見てるとで、稽古のこととかはしっかりなんか結構厳しく見てるだろうし、うん、結構なあ、うんうん、まあまあそれはあの、うん、単になんかこういうメディア動画のあれでちょっとその印象操作されてるっていういや結構お得意あると思うよだよねなんか、うん、あるあるお得意あるよ、うん、なんかすごいいいなと思うよね、うんうん、俺のあのなんかこう先輩でなんか名前はちょっとな、うん、あれだけど、うんうん、その野球賭博でめちゃくちゃ負けてるやつがいたんだけど、うん、それ全部立て替えたりしてあげて、そのまま、うん、おらんようになってもたりもしてたけど、うん、まあそれでも何も言わず、でも、うん、坂際さんはやっぱもうギャンブルだけはもう嫌いなんだよな、うん、まあ、それもいいじゃないですか、ね、うん、ギャンブルだけはもう本当に、うん、もう絶対に許せないんだろうな、だからあれなんだっけあいつ豪栄道がさ、うん、だからそれやった時めっちゃ怒ってたもんな、すっげえ怒ってたもん、だけどまあそうやってちゃんと怒れるってねいう人も本当に必要だなと思うしギャンブルで怒れないよ、うん、まあ、秋月なんかもその理事長っていうとまたどうっていうのはあるかもしれないけど、うん、まあでも結局強いね、結局さうちのさ5人衆 いたけどさ、うん、5人6人衆か、うん、6人衆だよね6人衆いたけど最後に1人生き残ったのは、うん、秋月だったねなあやっぱしっかりしてるよなねいやいやいや、ね、でもまあいいんじゃないよなそれは、うん、いや悪いとは言えないだろう、うん、だってずっと付き人ついてたのにすげえ世話になってるからねいやいや、あだけど、まっすぐな人ですよ、秋月は本当に良くも悪くもね、うん、だから、こうなんていうのかな、良くも悪くも、ちょっと強すぎたから、周りがやっぱ止めらんなかった、いや、それ違うよねって言ったらもう、みんな、そうそう、みんなをさ、無視して一人だけのけものにしたりするのは得意だったから、そういうのは、うん、もうさすがに親方やっててそれはないだろうけどさ、うん、それはな、うん、なんかでも今回のこの見ると、うん、でも五道力なあ、なんか肩引っ張ったはず外れて痛いとか言ってたらそれで 何年口聞かなかった1年ぐらい1年無視だもんこいつはダメだとか言ってまあまあでもまあ若い時なんでまあ1年無視だ そんなこともあってみんなやっぱ無視されるの嫌だもんな、うん、だけど和解すればすごい可愛がってくれるのはくれるんで、これどう坂井川さん おっしゃらどうなの、相撲協会戻れんじゃない、誰坂井川さんちょっと爆10回やりやがってていやそんな前あれですもんね、前の配信で、うん、あの八角さんは今期理事長出ないみたいな、うんうん、って言ったけど、やっぱもう人間ってコロコロ変わるじゃない、うん、だからもうその時はだから降りるって言っててもだからまあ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 って言ったりさ、で日好みがさ理事やるっていう話あったけどさ、気がついてみたらいやもう俺はもうねあのあれなんでとか言って断ってで、両さんがやってんだろうし、両さんはもう降りるって言っててもやっぱ結局そういうふうになってんだろうし、うんうん、周りがやっぱりやめさせてくれなかった、そうかもしれないね、まあだからあとはだからまあこれからのだからもう
こうなんていうの弟子、うんうん、どういうふうにやっていくとか、あとやっぱりこうもう雑魚寝みたいな、その50人とか、うん、まあ今50人いるとこないだろうけど、まあ30人とかで大部屋にこうバンと寝かせるとか、まあこれも修行だって言ったら修行なんだけど、まあ、そういうのもだからもう結局そういうことをこうやってないじゃないですか、うん、やってないのにこうそういう、そういうところが嫌だとかさ、うん、こういろいろそういう問題もあるだろうし、もうそんな我慢すれば済むことなんだっていう場面じゃないのかな、このもうこのさっきのあのその働き方改革の問題でもそうじゃない、うんうん、そうね、だから結局この前もなんかそのなんていうの宝塚の女の子がさ、今宝塚でいろんな問題あるじゃないですか、でいやだってこれこう物を覚えるってやっぱ早い遅いあるじゃないですか、で物を覚えるのにだから時間8時間とかじゃないじゃないですか、うん、もう一生もんじゃないですか、寝起きてとかって、そういうのそういうのってどう思いますかって言うから、いやだって相撲の時もやっぱりこう相撲強くなろうと思う時はやっぱりこう寝食忘れて没頭するよねっ て, 言ってそうじゃないと強くならないよねっ て, 言っていう話をしてたよね。だからもうそれを一概にこうだって言って植え付けるのも俺もなんだかなんかなと思ったりもするし、うん、何の話だっけ俺何の話だっけ、あれ理事か、理事店すぐ話脱線するよな本当ご登力さん、まあそれもいいところですよ、だからまあだからどういうふうにしたらいいかって言ったら、やっぱもうやっぱこうこれからねやっぱ弟子を入れるためにはどういう方法をやるとか、だから辞めた時にだからそのサラリーマンはなかなか難しいわけだから、こういう受け皿みたいなのをたくさん作ってそれでやるとかね、もうだから単一労働で給料たくさんもらえるようなところで幸せになれるようなところをやっぱ探すべきだよね、うん、相撲取りでも、ね、そうもない、そう思う、だってそんなん、まあ、だってサラリーマンになって難しいことはできるわけないじゃないですか、うん、こんななかなかね、で相撲取りになろうってこれやっぱサラリーマン続けよったら大変ですよとはいえ、うん、まあでもまあ実際そんな感じかな、うん、あんまりだから、まあ、パッとせず、うん、でも見舞いもせず、誰が誰を押すこの10人だったら、自分がいたら誰も押さない、押さないの、うん、押せるとしたらはっきりものが言える浅香山かな、介護ははっきりもの言えるからね、あ、そうなんだから、うん、ただちょっと若いか、まあでももう50か、もう50だよ、51か、うんうん、まあ全然大丈夫ですね、うん、あ、そうか、なんかずっと30代ぐらいのイメージしかないんだけどそうか、でも50か、いや宮本さんかな、うん、宮本さん、うん、の可能性もあるね、ないよ、ないあるわけないじゃん、ないなんであるわけないじゃん、まあ、宮本さん、うん、でも宮本さんでも数々の苦難を乗り越えながらこう、うん、一人こうね、うん、福島六人衆の中で一人、うん、残って親方やってるもんな、うん、いや分かんないけど、うん、その立場になって、うん、なったら力奇跡発揮する可能性あるよ、分かんない、うん、いやでも理事になったんだもんな結局、うん、なあ、いやすごいよね理事、うまくこうなあ、うんうん、まあ竜電のね問題でちょっとどうかなっていうところあったけど、うん、まあやっぱり実力あるんだよね、まあ、とはいえ正直な、うん、まあ、そこはだってやっぱ監督引き取る時とか言うけど、うん、はっきり言って本人は関係ないそうそう、ずっとついて回れないですからね、でも分かんないよまた、だってそんな、うん、もう時効だって言うけどいろんなことあるわけだし、うんうん、
途中で逃げられない覚悟とか、競技は違うから、競技は喧嘩じゃないからね、箱あたりに、ね、俺らって分かってんだろうなとか言って、めっちゃ可愛がられてやる気なくなったって言ってたけど。